痛風と睡眠って関係あるの？睡眠時に体内の酸素が不足する状態が続いたら、尿酸値が上がって痛風が発症する恐れがあるんやで。体内の酸素が不足って？激しいいびきや無呼吸の時が酸素が不足する状態やで。どうすればいいの？睡眠中の呼吸状態を把握することが大切。家族にいびきとか無呼吸になってないか確認してもらうか。スリーム検索して